AST ホットニュースです。写真の世界の動きを詳しくお知らせいたします。次は我々の写真ニュースです。ついにこれが起きた。ロシア空軍基地がウクライナ軍によってハイマースで爆破されました。ウクライナの英雄たちは約10ヶ月間ロシア軍から全力で国を守ってきた。東欧圏を巻き込んだ戦争が始まる中、EU 加盟国やアメリカ政府はキエフに軍事、経済支援を可能な限り言っている。特に米国がウクライナ軍に割り当てた長距離モンスターハイマースはウクライナの多くの地域の解放に非常に重要な役割を果たした。モスクワ軍の悪夢となったハイマースはキエフ軍がウクライナ南部で歴史的勝利を収めることを可能にしたのである。ゼレンスキー氏の英雄たちは直近ではケルソンでロシア軍を深く握りしめて撃破していた。この地域でウクライナの英雄たちが組織した数十回の夜明け作戦の結果、ロシア軍はケルソンから逃げ出さなければならなくなった。この地域から逃げている間、プーチンの兵士たちは軍備を自分の陣地に残して命を守ろうとした。ケルソンでの敗北で国際的な屈辱を味わったロシアの指導者ヴラジーミル・プーチンはウクライナの英雄たちがこれほどまでにたくましいとは想像すらしていなかっただろう。キエフの勇敢な兵士たちはケルソンを解放した後クリミアに向かいました。クリミアはこの戦争の重要なポイントの一つであり、両国の指導者はこの地域の奪取を強く望んでいた。プーチンはケルソンで敗れた後ウクライナ軍がクリミアで作戦を展開することを非常に恐れていた。しかしこの地域に関するゼレンスキーの発言はウクライナ側がクリミアを包囲することを示唆していた。このためキエフ軍はこの地域を中心に反撃を強め、クリミアに要塞を築き始めた。ロシア軍が退却するとウクライナはクリミアを押し、対戦の音は日を追うごとに近づいてきた。そして予想されたことが現実となり、占領されたクリミアノンコイで爆発音が鳴り響いた。ドザンコイにあるロシア軍の空軍基地にミサイル攻撃が行われたのだ。占領軍が慌てて逃げ出した反撃でロシア支配下のクリミア・ノンコイ地区の防空システムが深夜に稼働したのだ。ウクライナの勇敢な兵士たちがこの地域を狙い、夜中に耳をつんざくような爆発音とともに地域の住民たちはパニック状態で事態を見守った。キエフ軍の自由の火がついにクリミアに燃え始めたのだ。ウコイの住民は爆発をビデオに記録しようとしたが、爆発音があまりに激しいのでこの地域の市民は恐怖のあまりカメラの電源を切らざるを得なかった。おそらくクリミアのロシア空軍基地で使用されたハイマースミサイルとウクライナ砲兵隊の巧みな手腕に導かれたハイマースが再び登場したのであろう。これらの動きはすべて英雄的なウクライナ軍がクリミアを征服しようとしたことを指し示していた。ゼレンスキーの勇敢な軍隊は実際にセバストポリで最初のシグナルを発していた。英雄的なウクライナ軍はクリミア最大の都市セバストポリで史上初のドローン攻撃を行ったのである。この日からウクライナの指導者はこの地域に執着し、クリミアとその周辺に軍を向け包囲するまでに至ったのである。こうしたウクライナ軍の攻撃はモスクワの政権に非常に難しい決断を迫るもので、南方の前線をほとんど襲撃してしまった。ロシアの指導者ウラジーミル・プーチンはクリミアが壊滅に近いと見るや、軍の部隊をこの地域に移し始めたのである。ロシア軍はスカドフスク地方とヘニチェスク地方を出発し、クリミアに向けて出発した。ルハンスク州のクレミンナ付近に駐留しているロシア軍の人員はその位置から撤退する予定である。ウクライナ参謀本部によると、ロシア軍は特定の方向で国防軍の行動を混乱させ、一時的に占領した地域を保持しようとしているとのことである。侵略者はドニプロ川左岸の守備位置を強化し、バフムト、アブディフカ、ノボパブリフカ方面で攻撃作戦を続けている。この間ロシア軍はウクライナの各地域の軍事民生インフラに対して大規模なミサイル攻撃を開始した。ウクライナ防空軍の活動結果や重要インフラ施設へのロシア軍の攻撃結果に関するデータはまだ明らかにされていない。しかしロシア軍は接触戦に沿ったウクライナ軍の陣地への砲撃を続けていることが指摘されている。ボリンとポリシアの面でも状況に大きな変化はなかった。その他の方面でも
ロシア軍は全速力で攻撃を続けた。クリミアを失おうとしていた侵攻ロシア軍は、南方の英雄的キエフ軍の攻撃に対して報復作戦を展開していた。ロシア、降伏したロシア兵が発砲し、捕虜を撃ったとウクライナを非難。ロシア兵が降伏したふりをしながらウクライナ軍に発砲したとみられる事件で、ウクライナが12人のロシア兵を殺害したと非難している。11月13日の夕方から翌日にかけて、ドローンから撮影された映像がウクライナのウェブサイトに掲載され、村の民家の庭に12人のロシア兵の遺体があることが確認されました。SNS 上では、ロシア兵は迫撃砲で殺されたとの書き込みがあった。しかしその後、事件の全貌を映していない2つの動画がネット上に公開されたため、ロシアはウクライナ軍がマキーフカでロシア人捕虜を射殺したと非難した。その後、ウクライナ国防省が11月17日に公開した事件のビデオ映像で、事件に関するより多くの文脈が示された。この映像は、ウクライナ兵が撮影したボディカム映像のようです。この映像では、ウクライナ軍がロシア兵に対して、建物から一人ずつ出てきて降伏するように命令しています。また、指揮官は誰か、全員が建物から出たかどうかを尋ねています。映像の最後に黒い服を着た男が現れ、どうやらロシア兵のようです。降伏したロシア軍が地面に横たわる中、彼はウクライナ兵に発砲する。カメラは落下したように見え、その後、射撃の音だけが聞こえる。男が誰に向かって撃ったのか、その後どうなったのかは依然として不明である。BBC ウクライナは、ドローンによるビデオ撮影とウクライナ軍によるビデオ撮影が同じ出来事を示していると仮定している。両ビデオには同じドアが映っており、家の庭には赤いおもちゃの車のようなものもあると主張した。横たわる兵士の姿勢も銃撃の前後で似ている。それでも12人のロシア兵が銃撃され殺害されるまさにその瞬間は映像に収められていなかった。オープンソースの調査グループコンフリクトインテリジェンスチーム CIT の報告書は、ビデオには2つの戦争犯罪が映っていると推測している。降伏したふりをしながら銃撃するロシア兵、背信の罪と、捕らえたロシア人を裁判なしで処刑するウクライナ軍によるものだが、映像には2つ目の出来事が映っていない。 CIT は発砲した人だけを殺すのは正当だっただろうと付け加えた。一方、ロシアはウクライナ軍だけが戦争犯罪を犯したと非難している。ロシアのセルゲイ・ショイグ国防相は、この事件は固定化された10人のロシア兵をめぐる頭部への直撃弾による意図的かつ計画的な殺害であると述べた。またショイグ氏は、国際機関やロシア側が解放したウクライナ人捕虜が異議を唱えているにもかかわらず、ウクライナ人捕虜はジュネーブ条約の要求に従って拘束されていると述べた。ロシア外務省のマリア・ザハロワ報道官は、この事件は国際法の重大な違反であると主張し、ウクライナ軍をネオファシストと呼んだ。ドミトリー・メドベージェフ前ロシア大統領は、事件に関与したウクライナ軍を死刑にするよう要求した。公式には、ロシアでは死刑は非合法である。コンテンツは終了しました。ご気分はいかがでしょうか。少しでもこのローガーを楽しんでいただければ幸いです。気に入っていただけたらグッドボタンを押してください。コメント欄であなたの考えを教えてください。